エナガの鳴き声は、チビビビーと覚えることにします。小鳥の中でもトップクラスに小さくかわいい鳥です。お腹ぽっこりのぬいぐるみ状態です。エナガは身軽で細い枝にぶら下がったり、いろいろなところに止まります。丸くてふわふわです。